乾燥フィルターにペットの毛が詰まっていたり、洗濯物に絡まりついていたりということありませんでしょうか。ペットの定番といえば犬と猫ですよね。この子たち共通していることは毛が抜けるということです。乾燥フィルターやヒートポンプが汚れて詰まっていると故障や悪臭の原因になります。対策は2つがあります。1つ目は洗濯する前にコロコロで毛を取ってから入れること。そして2つ目は乾燥フィルターを毎回水洗いして毛の油分を落とすことです。見積もり無料。ぜひお気軽にお問い合わせください。